こんにちは、マリナです。今日は姉の結婚式の参列に来ました。マルテのドレスを着てきたのでスタイリングのご紹介をしたいと思います。よろしくお願いします。本日はこちらの 2way ラップルドレスにフリッターのシアトップスを重ねて形状仕様で着てみました。フリルが袖にもベストにもあって華やかでとてもお気に入りです。ヘアアクセはウェーブヘアピンを尻目に、パチッとつけたかったのでサイドから毛を分けてこの前髪部分で今日は留めてつけてみました。ピアスはお気に入りのハーフピアスを今日もつけております。リングもこちらもこちらも式屋のアイテムでつけてちょっと華やかさを出しました。こんな感じです。リオナです。今日は高校の友人の結婚式に行くので参列スタイルをご紹介したいと思います。ドレスはサハラのケープドレスを着用しました。この袖のケープの部分が光沢感のあるナイロン素材なので控えめのデザインなんですけどちょっとドレッシーに仕上げてくれるドレスでお気に入りです。インナーのこの斜めのシアトップスも、サハラのアイテムになるんですけどこういうちょっと袖のないドレスにもぴったりなアイテムになっています。アクセサリーはシキアの、レイニーでスティックピアスをつけました。はい、それでは今からちょっとヘアメイクに行ってシキの方に行っていきたいと思います。こんにちは、ミキです。今日はナーズさんの新作コスメの発表パーティーに行ってきました。ドレスコードが自分なりのパーティーコーデだったので今回はサハラのセットアップを着てきました。トップスがシルキーシャツジャケットのブラックに中にバンドゥを入れてチラ見えした時にキラッと光る感じがパーティーっぽいかなと思って選びました。スカートはこの同じ生地のサテンスカートで合わせています。ピアスはシキアのレイニーデイピアスをつけて華やかな印象にしました。リングは全部シキアです。このシルバーとゴールドのミックスにハマっています。こんにちは、エツコです。はい、今日は地元の友人の結婚式に参列する予定なので私のお呼ばれドレスを紹介していきたいと思います。私は今日ヴィンテージのドレスを着てます。こんな感じです。このドレスはマルテ原宿店で購入しました。フリンジが特にお気に入りです。で結婚式なのでパールのネックレスをつけてそれと合わせて、キラキラさせたいのでシキアのピアスをつけてます。ヘアアクセサリーつけてます。このアクセサリーもすごくヘアピンとしても使えますしブローチとかも使えるのすごく気に入ってます。こんな感じです。このバッグはヴィンテージです。原宿店にはヴィンテージも置いてあるのでぜひいらしてください。